はい、これでおせち料理のエビの黄金焼きの完成です。こんにちは。本日はおせち料理のエビの黄金焼きを作っていきます。エビは背中が曲がるまで健康で長寿でいられますようにという願いが込められています。それでは材料の紹介です。エビが4匹、卵の黄身が2つ、ウニが少々、ウニはなくても構いません。酒少々、塩少々です。それでは作っていきましょう。はい、それではエビを背開きにしていきますので、頭と尻尾を残し背中を向けて真ん中に包丁を入れていきます。この時に後で背開きがしやすいように少し深めに包丁を入れてください。開きますと中に背わたが出てきますので、こちらは丁寧に取り除いてください。はい、このようにきれいに取り除いてください。はい、それでは先ほど背開きしましたエビにようじを刺していきます。ようじは頭側に殻の上から通し、もう一つも尻尾側に殻の上から刺して、このように準備してください。これは焼いた時にエビが曲がらないようにするためです。はい、それでは下処理をしましたエビに酒と塩で下味をつけていきます。軽く酒を振り、塩を軽くしてください。この状態で5分ぐらい置いておきます。はい、それではエビの上にのせる黄金焼きの黄金部分を作っていきます。卵の黄身とウニを混ぜ合わせていきます。卵の黄身だけでも構いませんが、ウニを入れることによりエビにのせた時に液だれを防いでくれます。この時に泡が立たないようにゆっくり丁寧に滑らかにしていってください。はい、出来上がりです。はい、それではエビの上に黄金部分を置いていきます。この時に乗せた部分が垂れないように平行に置いてください。はい、それではこのように黄金部分を乗せましたエビを両面焼きのグリルで焼いていきます。ご家庭の魚焼き器でも構いません。それでは火が通るまで焼いてください。はい、このように焼き色がついたら出来上がりです。この時にエビに火が通ってない場合は上にアルミ箔をかけてもうしばらくまた焼いてください。はい、これでおせち料理のエビの黄金焼きの完成です。